よーし、いよいよ猛特訓の成果を見せられるね、小羽。うん、あれだけ練習したんだから私たち対戦イベントに出た時より成長できてるはずだよね。そうだね、あの時の私たちとは違うんだってこと一緒に証明しよう。あいつらようやくらしくなってきたな。トウヤ、俺たちも気合い入れていくぞ。ああ、全力を尽くそう。あ、ミクちゃん、メイコさん、みんなが練習頑張ってるって聞いてたから、この日が来るのを楽しみにしてたのよ。見せてもらうよ、二人の成長の証。はい、頑張ります。ねえ小羽、前に言ったこと覚えてる？うん、アンちゃんが失敗しそうな時は必ず私がフォローするよ。だって私はアンちゃんの相棒だから。小羽、ありがとう、頼りにしてるね。私も小羽の相棒として頑張るから、私たちの本気今から張り切って見せちゃおう。応援してるわね。じゃあ行くよ。気持ちよかったね。みんな盛り上がってくれた？そっか、私たちの歌で盛り上がってくれてるなら嬉しいな。うん、次のイベントもこんな風に歌えたらいいな。二人の息がぴったり合っていたな。俺も気持ちよく歌えた。まあ俺たちとやるならこれくらい当然だろう。みんなの歌すごかったわ。前に聞いた時よりぐんと成長してるわね。よかった、ステイゴールドで負けてから毎日暗くなるまでたくさん練習したからね。そっか、だから今のみんなの歌一歩前に進めたって感じがするのかもね。前に進めたか、確かに対戦イベントに出たから私は小羽と向き合えて、小羽の本当の相棒になりたいって思えたんだよね。私もだよ、あのイベントに出たからアンちゃんの相棒でいるためにもっと頑張ろうって思えたの。ありがとう、これからも相棒としてよろしくね小羽。うん、私の方こそよろしくねアンちゃん。つづ
これからも頑張ってね、みんな。そうか、みんなそろそろ喉が渇いたんじゃない？うちのカフェで何か飲み物でもどうかしら。いいですね、じゃあみんな行こっか。ありがとうございました。私たちは走り出したばっかりだけど、いつか絶対レッドウィーケンドを超えるイベントをやってみせる。みんな応援よろしくね。